はい、ということでね、トランペットでございますけど、今日はですね、大阪にね、来ているんですよね。はい、で、大阪メトロのこれ江坂駅に来ているんですが、今日はですね、大阪メトロではなくて、この下のね、北大阪急行電鉄っていうのをね、乗ってみたいと思いますけれども、実はですね、初乗り運賃が100円なんですね。いや、お前子供料金で乗ってんじゃないかってね、ツッコミが入りそうなんですが、大人料金で初乗り100円なんですよね。じゃあ本当にお前そうなのかってね、疑われるといけないので、じゃあ改札行きましょうね。運賃表見てみましょう。はい、ということで改札に来たんですが、大阪メトロの運賃表には、載ってないんですね。はい、北急線というふうに省略されてるんですが、北急線の運賃はこう別でね、運賃表載ってますね。で、こう江坂って載ってて、こう千里中央まであるんですが、北大阪急行線ですね、こう見てみるとね、次の緑地公園駅まで大人100円、子供50円ということでね、多分全国どこを探しても初乗りやすいのはここだけじゃないですかね。じゃあ実際に本当に100円で買えるのかね、券売機で、ね、買ってみましょうね。切符を買います。緑地公園、本当100円ですよね。これ子供押してないですからね、大人ですからね、大人で買ってますから。100円っていうね、普通だと JR でも西日本だとね、増税後130円にね、上がりましたけれども、江坂駅からのこの初乗り運賃は増税後も100円ということになってますのでね、増税後もちゃんとこの100円を保っているってことですよね。じゃあ早速ね、100円で乗ってみましょう。早速、ね、100円の切符入りたいと思います。ちゃんと大人ですからね。これで本当にね、大人料金ですからね、もう未だに信じられないですけどね。
はい、ということで緑地公園の駅に着きましたけどもね、約2分でしたけども運賃100円ということですね。ただ次の桃山台とかね、千里中央まで乗ってもですね、江坂から乗っても、130円140円で済んでしまうところもすごいですよね。じゃあまず改札を出ましょう。あ、見送りましょうね、まずね。はい、ということでね、緑地公園の改札を出ましたけれども、ちょっとね、100円のね、初の100円の切符が欲しかったので、改札出ようとしたら、今、係員の方が不在なんですね。いや、でも、ダメ元でね、インターホンを呼んで、こう切符をね、ちゃんと台に乗せた状態で、係員の方にね、ちょっと、頼んだら手前の改札開けますのでということでね、開けてくださいましたので、ちょっと無効印がないですけれども、ただね、まあ、これはちゃんと持ち帰ってね、取っておきましょうね、はい。絶対不正利用はしてはいけませんのでね、それだけは皆さん守りましょうね、はい。ということで、なんでね100円で乗れるのかっていうね、なんでこんな安いんだっていうね、そう、普通だったら140円とか150円とかね、それぐらいが世間一般では当たり前ですけれども、実はですね、万博、大阪万博が、開かれていた時に、まあ、輸送路線としてね、大いにこの北大阪急行電鉄は貢献したんですけれども、予想以上にですね、お客様が、乗られたと。で、それで、運賃の、ね、収入も結構良くて、それで建設費をね、割と早い段階で回収できたということで、それでその恩恵を受けて今こうやって100円で乗れるっていうことになっているんですね、実はね。はい、ということで北大阪急行電鉄に乗ってきたということでね、皆さんも100円で乗れますので、ぜひ乗ってみてください。ということで、ご視聴ありがとうございました。